一宮チャンネルをご覧いただいている皆様、今は朝の1時16分です。今お祈りが終わってこの撮影をしてます。一番神様がいろいろ教えてる時で、今度の台風で皆様が怪我と苦しみがないように心からお祈りいたしました。